も全国のマリンズファンの皆様こんばんは、大チャンネルです。もういいんじゃね、開幕して。うん、俺はもうね、今すぐにプロ野球2022が開幕してほしいよ、本当に。うん、なんすか1イニングで9得点って、こんなことなかったでしょ、今までのオープン戦で。うん、今までのオープン戦ちょっとね、まあ、打った試合もあったけど打たれてしまったりとか、逆にピッチャー守ったけれども打てなかったりだとか、そういった試合がね様々ありまして、まあ、現在オープン戦10位っていうところを走っていましたけれども、まあ、今日オープン戦最終戦なんですけれども、その最終戦ね、今シーズン一番いい試合だったんじゃね。うん、本当に本当にこのね最終戦っていうところでね、もう開幕まで時間がないぞと、最後の試合だぞと、相手の投げる球を打てる日が今日で最後だぞと、開幕まで。そういったところでね、この、まあ、1イニング9点っていうところ、ここで一気にね打線になったよね、ロッテの。うん、これ本当にいいよというところで、本日のオープン戦最終戦、中日2連戦の2戦目ですね、振り返っていきたいと思います。まずね、今日の両先発ですね、ロッテが美馬投手、そして中日の方がね高橋宏斗投手ということで、まあプロ2年目のね高橋宏斗投手、もうね5回まで本当文句なしのピッチング、5回途中までロッテもノーヒットだったからね。うん、これ本当に最終戦なのに大丈夫なのかと、ここまで思っていました。うん、で美馬投手もね4回まではしっかりと中日打線を無失点で抑えるんですけれども、5回の裏にね、石川選手のツーベースヒットから始まり、その後ね、ツーアウトランナー1塁で、バッターが鵜飼選手ですね。まあもう打ち取った打球ではありました。うん、完全に。エラーです。このエラーっていうところね、ちょっと課題になっていますよね、マリーンズの守備っていうところが。うん、マリーンズ今までね、去年も一昨年も打ち勝ってね、来ているチームでございますから、まあここの守備っていうところの課題ね、しかも打ち取っている打球なだけにね、うん、もう外野だから取ったら終わりなんですよ。で、ここで、岡選手とマーティン選手のお見合いというところでね、いろんなね、太鼓の音とかあって、声が聞こえづらいっていうのもあるかもしれませんけれどもね、そこの連携プレーっていうところが、まだまだ課題になっているかなと思います。で、ロッテはいつ点を取れるんだと、このまま行ったら開幕やばいぞと思ってたんですよね。はい。そして6回の表、先頭の高部選手が、レフトにツーベースヒット打つわけですよ。大平選手がもう開幕間に合わないっていうことが確実になりましたんで、まあもう 90%、いや、95% 高部選手1番でスタメンじゃないかなと思います。そして、ワンアウトからね中村選手がフォアボールを選んで、ワンアウトランナー2塁1塁というチャンスで4番のブランドン・レアード、ブランドン・レアード、まあね、みんなはね、お寿司を食べたかったんじゃないかなと思いますけれども、まあしっかりとね、ここは同点タイムリーヒット。まあお寿司は食べれませんでしたけれども、まあレアの選手がお刺身をね、作ってくれまして、それをみんなで食べましたね。お刺身。いや、わかんないよ。シャリだけかもしんないよ。ああ、面白くね。で、すべては8回の表よ。これちょっと伝説に残るんじゃね。今トレンド入りしてますよね、おそらく。うん。全部言いますよ。先頭高部選手フォアボール、藤原選手サード内野安打、エチェバリア選手の犠牲フライでまず1点ですね。そして佐藤俊哉選手のタイムリーで2点目ですね。続いて福田光輝選手がフォアボール、ワンアウトランナー2塁1塁、岡選手のヒット、ワンアウト満塁、藤岡選手のタイムリーで3点目、その後ツーアウトとなって平沢選手の2点タイムリーヒット5点目、平沢選手今日も打ちましたね。そしてまたまた高部選手フォアボールの後の藤原選手グランドスラム、捉えた瞬間でしたよ、これはもう。うん、お見事。で、8回の裏ですね、ゲレーロ選手が、3試合目かな、マウンドに上がりまして、まあ1点は失いました。はい。まあでもね、10対1というちょっと一方的な展開になっていたんで、僕もちょっとね、まあ気楽には見ていましたけれども、まあ結果終わってみれば10対2。うん。オープン戦最終戦らしいね、ロッテの、打って勝つっていうね、最後の試合、圧勝でございました。はい。去年はね、交流戦でね、中日相手に一勝もすることができませんでしたから、今年は何としてもやってやろうという気持ちが僕は本当に気持ちが強いですからね。うん、その中でやっぱり、あの苦手な中日のピッチャーからね、9点。1イニングで9点取ることができたっていうのは相当な自信になるんじゃないかなと思いますね。といったところでね、もう開幕まであと4日です。4日になっちゃいました。まあ、あとはしっかりね、そのオープン戦の疲れっていうのも溜まってきてるかなというふうに思いますんでね、選手の皆さんしっかりとケアしてね、3日間ありますんで、もっとね、高みを目指したい人は練習して、まあ、ベテラン枠、まあ、中村選手だったり、マーティン選手だったり、レアード選手だったり、しっかりと体を休めてね、あなたたちがいないと本当に
ついですからね、このチームは。しっかりと体のケアをして、体がまず万全な状態でね、開幕迎えてほしいなというふうに思います。というところで、もう、言うことなしです。もうここまで来たら、やるしかねえから。本当に、優勝目指して。もうね、ここまで来たらね、フォームがどうとか、ここはもっとこうした方がいいとか、もう関係ない。今自分のやれること、100% 全力でやってこいよ、お前ら。というところで、3月25日、本当に楽しみにしております。開幕まで、あと4日、頂点を、掴む。